はい、どうもシルビです。あ、こんばんちは。今回もテキサスコロニー、今回はちゃんと試合最初から入れたようです。大体敵の階級とこっちの階級も同じような感じ、いい試合を期待したいですね。で、前回とポースは同じく、なんか死に来たけどな、あら、今回は前回と同じくドムさんが入っております。 2F にしようか迷っているんですけどもね、悩ましいところです。で、バズーカーダメ控除、グフにも入っております。一応こいつにも入っております。ただゲルグには入れておりません。グエルグはちょっと爆こけるのが嫌なんで、防御を一発よりもあれですね、防御って感じですね。出撃する地点を選択してください。 XA って言ってますけども、どうなんでしょう。全体的に南に行ってます。さあ、これは XA に、まあ怖い 2-3-A っていう方がいいんじゃないかなというみんな思ってるんでしょうね。うん、敵後距離がほとんど一緒なんでね、ちゃんと行けば Y からでも間に合います。なんで、まあ、この辺階級の部分もあるんじゃないかなっていう気がします。こっちはメインで、指揮官がちょっとね、まだ召喚ではなかったので、その辺あるのかなという気はします。いや、ドムさんだと間に合いますね。それもあって入れてるっていうのもあるのかもしれないです。初動に遅れないっていうね。で、私の場合初動で突っ込まして、で、あれですね、ゲルグを無駄にしなくて済むっていうのがね、大きいですね。ゲルグで追いつければ別にゲルグでいいんですけど、ゲルグが追いつかなくなっちゃったんで、みんな早いよっていう感じですね。早いよマジでっていう。お、ちゃんと A いきますね。ドムを使い捨てますよ。敵は南ですかね。いや、スルーしてきますね。あれは2位狙いだ。あ、もう今更戻ったところで間に合わないんで、死ぬだよ。ほんとはここで4行きたいですね。登れねえか。お、消えてった。ここに立つのまずい。 Y 殴られてるんでね、行くしかないっすよ。結構盛りっていりますね。さあ、補給を3に欲しいですな。急がないと手遅れになるぜ。ないな。いや、そんな持ってないよ。すぐですよ、そこは。初動ちょっと厳しそうですね。何よりY削られたのが痛い。X はね、落ちるんでね。ちょっと初動、これは。初動が、さっきの試合もそうですけど、初動で負けてますな。てか、ご存知の通り、当たってねえやん、け。初動で負けると、このゲーム、挽回が超難しいゲームなので。6から来ましたね。敵のがしっかりしてる。で、敵の方がしっかりしてるので、あれも X 割れましたね。3取っていくしかない。敵の方が統制がしっかり取れてますね、これは。X 割れました。あれもう無理だ。あー、ちょっともう嫌だ。流れが最低だ。
しますので。ありがとう。うん、X も崩れましたね。おっと、縦まで流れが良くないですね、とても。3A で行きたいんですけどね、これ3取られちゃうんじゃないかな。ちょっとどうすっかな、まあいいや、自分でやりたいことをやる。3を守ろう。そ、最悪ね、なんとかなる。3取られたかな。3多いですね。だいぶ来てます。グフちゃん行くよ、グフちゃん。グフちゃん出なかった。ここで初めてのゲルグ。こっち通ってきてんな。2がまずい。てか Y 来てるよ。いいですね。援護が欲しかった。残念。3取られるかな。敵の方が統制が取れてますな。野良っ子なんだね。その辺はね、限界がありーな。おお、今のでブーストがなくなっちゃうからな。結構厳しい機体ですよ、この機体。危ねえ、味方に当てるとこあった。怖い怖い。グフの欠点ですよ。あとちょっと。X が割れちゃうと。3A 攻めていきたいですね。そんなの壊せないからね、ドムには。空中直撃っていう。わかりました。敵の方が圧力が強いですね。どうしたもんでしょうか。時間切り、お、やった。やっぱり弾薬を多くするよりもなんか武器切り替え早い方がこいつの方がいいんじゃないかなっていう気が。どちらにしろ弾数はあるんで、わずかなくなりますけどね。また戻りゃいいやって感じですかね。うん、ちょっと遅いですね、武器界がね。いいですね。ちょっと待って、嫌な予感がした。そこでそのボディーブロックやめてくれっていう。
あれは4を取ろう、ここは。あ、またレーンにレーン乗ってやって、やっちゃったよ、やらかした。うん、やらかしましたね。よくやるんだ、FS。なんかね、攻撃が楽しいんですよ。攻撃が超楽しいから、ブースト見れなくなっちゃう。もっともっとなんか押し込みますみたいなことやって、スッパーみたいな。ブーストねえし、みたいな。下かな。ナイスー。これ上行った方がいいな。どうせのこいつは使いすーってやなんでね。エースキーゲッキーさせました。やらせやせ。ツッコミグフはそれができればいいね。2位取られるのはまずい。しかし時間がない。まあ X はもう割れますな。まあ7からいきましょう。さて、そろそろ7人でしょう。行くしかないんやで。しかし1万を5発打てるのはいいですね。とても。味方に当たるっす。あー、ここ攻めなきゃ。全員7からでいいんじゃねえのっていう、押し負けてますな。バレてる感じですね。あ、敵のも来ましたね。さあ3も取れなかった。やばいぞ、やばいぞ。これはどうする、どうする、俺どうする。敵の方が圧力ありますね。味方に当たる。怖え。怖えっすよ。ブースト回復していこうね。オーバーヒート怖いからね。オーバーヒートしょっちゅう。おーっと、やめて。よくないと思います。もっと地雷そんなところに。拠点をいただきました。ここでゲルちゃん使っちゃう、使っちゃおう。まあ、今みたいなシーンでいうとやっぱりスターン武器換えの方がいいね。武器換えに戻しておきましょう。全然違うやっぱり。期待によるんでしょうけど、味方でした。
よいしょ、そんなの当たるって止まるかよ。当たんない、当たんない。よいしょ。誰かが突っ込まなきゃいかんのだ。誰か突っ込まなきゃいかんのだ。敵の核が来てますけど、こっちも行かないと。攻めないと勝てんよ。ここは攻めないと。ああ、勢いなくなっちゃった。勢いがもっと欲しかったですね。南行くしかないっすよ。よいしょ。味方のじゃありませんでした。味方のでした。北割られてもしゃあない。わ、死ぬかな。なんで守ることを先に考えるのに、今ここ攻めないともう勝てないよっていう感じなんですけども、まあしゃあない。でも守ることを優先してしまうってことはもうすでに後手だということなんですね。戦場的に後手、先手を取ってれば守ることはそんなに守り守りにいかないで済むので、先手を取れてないっていうのがまあ現実なんですね。まあ、もう南押すしかないんでね。で、北で15人ぐらい行っちゃいましたね。あれ行ったところで勝てないんすよ。ねえ、そこはね、しっかり行きましょうよ。これで南の人が減っちゃうとね、もうそれで本末転倒ですよ。さて、後で武器切り替えに戻しておこう。微妙さなんですけど、その微妙さが結構大きいです。いや、もう北はいいよ。南行こう。南、あれで北が割れたりしたらまた話は違うんですけどね。難しいですね。50人の意思統一は難しいです。てか無理ですね。またそこで来てしまうのが時間制という荒技だったんですね。それはよく見えて、それはさすがに。こっちはこういう中でやってんだからっていう。味方のでした。もう行くしかないんですよ。あそこを壊さないとね、バレるんですよ。しっかりレーダーを壊しましょうね。
オッケー素晴らしい、やるくて超素晴らしい。我が軍の勝利です。お疲れ様でした。いやー素晴らしいですね。この戦闘の戦績報告です。ナイス、最後の格持ちよく見せてくれた。いいですね、いいですね。そう、南から行かないと勝ち目はないんや。いやー、なかなか気持ちいい大逆転、大逆転の試合でした。しかも最後ラスト1分でやるしかないんだって、勝ち目はそれしかないんだ、なんとか何人か5人5、6人でしたね、南最後突っ込んでくれたの。それでなんとかなりました。やっぱり分かってくれる人がいるとそれだけで違うっていうでした。ナイス判断ですね、角持ちもね。ちょっとテンション上がりましたね、だいぶ。それではこんな感じで、終わろうと思います。最後まで見ていただいてありがとうございました。なかなか、あ、そうだ、変えなきゃ。というわけでまた次回お会いしましょう。シルビでした。モジュールを、補聴弾薬を外して、こいつを外して3で、こうしましょう。それでは、シルビーでした。どうもありがとうございました。